ご理解第61節。神より金光大臣にいつまでも尽きぬおかげを話にしておくのそ。信心しておかげを受けたら神心となりて人に丁寧に話をしていくのが誠の道を踏んでいくのそ。金光大臣が教えたことを違わぬように人に伝えて誠の信心をさせるのが神へのお礼そ。これが神になるのそ。神になりても神より上になるとは思うな。信心生活とは神様中心の奉仕の生活を言うのである。神様を使う信心から神様に使われる信心を目指せ。よく師匠は神様に使うていただく、神様のお役に立つということをおっしゃっておられました。神様のお役に立たせていただきたいと、そういう一念を燃やせと。そのお役に立ちたいという一念を持って教えを行じるということですね。そこに初めて天地に通うというのでしょうかね。教えを行じるでも自分がおかげをいただきたいからとか、このことのおかげをいただきたいから、この病気が治るために教えを行じるということももちろんありますけれども、それでもそこそこのおかげはいただけれるようですけれども、やはり師匠が進めてくださることは、お役に立ちたいの一念を持って教えを行じるということのようですね。あるいはそれは人が助かることさえできればと言われる、人が助かることならばという一念を持って教えを行じる。そこには神様を信じきっておるからですね。ただ道徳的な教えを行じるとか道徳に従うというのではない。その教えを行じること、それが神様のお心にかなうことであり、そこからまたさらに神様のお働きが現れるということを知っている、体験しているからですね。ですから信心にはどうしても神様を実感し、その神様のお働きを実感するということがまずいるのではないでしょうかね。師匠がそれこそ触れば温かみを感じ、つつけば血が飛び出るような、そういう神様を感じていく、実感していく。その体験の積み重ねがただ教えを行じるということではなく、その教えが神様のお心にかなうことだから行じさせていただく。神様のお役に立つことのために行じさせていただくということにつながるのではないでしょうかね。まずは神様の存在というのでしょうか。神様のお働きをお働きとして感じるということが先決であるように思いますね。師匠のもとで信心の稽古をさせていただいておりますと、神様が神様を感じさせずにはおかんというようなお働きがありますね。それこそ普通で言えば偶然に起こるというようなことが、普通よりか頻度が多くなるような感じがいたしますね。例えばあの人に会いたいなと思っていたら、その人が向こうから歩いてきたとか、電車に乗っているでも、あの人に会いたいな、用事があったな
と思っていると、その人がちょうどその同じ電車に乗り合わせていたりとか、バスなどもそうですね。そういう偶然だと思うようなことが、普通で言えば偶然ですけれども、信心をさせていただいていれば、これは神様の働きだと感じさせることが多々ありますね。昨日もそうでしたけれども、もうそろそろ車の定期点検ですかをしなければならないなという時期なのですけれども、今インターネットで予約を申し込むのですね。そうしましたら、もうずっと予約が集まっていて、それこそ2週間、3週間、1ヶ月先というような、なかなか予約が取れないような感じでした。で、また見てみましたら、あなたの車はリコールがあっていますというような表示が出てきたのですね。で、またあまり点検に行っておりませんでしたので、近くの日本人の方が経営しておられる工場、自動車整備工場ですか、そこでオイル交換をしていただいておりましたので、スバルでの定期点検というのはあまりしておりませんでした。ですから、いくつかの点検が溜まっていたのですね。そういうことも一緒にその点検をしていただかねばならないという感じでしたけれども、さあいつか予約を取らないといけないなと思っておりましたら、昨日ちょうど娘も仕事が休みでしたが、その時にスバルの方から電話がかかってきました。いわゆる、あなたの車はリコールになっておりますから、整備工場で部品を交換してくださいというわけですね。そういう電話でしたので、普通でしたら2、3週間先の予約がもう今週の終わりには整備工場で交換するということになったようです。それでついでに今までしていなかった点検もしていただくことができるようになったと。思わぬことでしたね。まさに神様のお働きだな、神様が送り合わせくださったなと実感させていただいたことでした。ああいうことでもこういうことでも、いわゆる尋常ではない、普通ではとてもできないようなことがパッとできる。そこに小奇跡といえば小奇跡ですね。そういう小奇跡を感じるときに、そういう小奇跡に触れるときに、私どもはやはりこれは人力の及ぶところではない神様のお働きだなというものを実感として感じさせていただく。師匠のもとで信心の稽古をさせていただいていると、そういう小奇跡といったようなものに触れることが多いですね。神様がこれは神の働きだぞと感じさせずにはおかないような働きが増えてきますね。そういう神様からいただく小奇跡というのでしょうね。そういうものをいただき続けることによって、神様のお働きの間違いなさ、神様のお心というものを肌身に感じていくことができる。まずはその体験の積み重ねができて初めて、
神様のお役にも立ちたいという心もできてくるのではないでしょうかね。神様から使うていただきたい。神様のお役に立ちたい。という心が湧いてくる前には、やはりどうしてもそういう小奇跡と思われるようなことの連続の働きをいただいてからということになりますね。やはりそうでなければ、なかなか神様のお役に立ちたいというような心も湧いてまいりませんね。師匠のもとで信心の稽古をさせていただいておりますと、そういう小奇跡、神様の働きを感じさせずにはおかないという働きがいただけれる、起こってくるということですね。どうでも神様のお働きを、これは神様のお働きだなと感じさせていただく、そういう体験の積み重ねをまずはいただきたいものですね。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。